段でお越しください。わあ、すごい。俺ギリギリ踏みとどまれてる。あれか。あれか。すぐ分かる。あの隅っこの白い。違うな。今日それぞれどれこれ仙台工場あれが稼働してないやつだね。言い過ぎやろ。その時はなんかもうそういったものをしてないから。やばすぎるよ。おお、行こなんだっけあれあれじゃないあれ